八作割り初めて飲みたいと思います。若鶏ハラミ国産若鶏野源すごい弾力。野源軟骨で美味しい。炭酸で割りします。美味しい。塩コショウ。飛んでった。いややばいこれやばい。いけるでしょいけるでしょ。行く。まずいわけがない。バーボンジンベエムいきます。バーボンやばい。
パッとそうだ。塩コショウね。撤収完了しました。来週は連休じゃないのでキャンプはどうかなということで、ではでは。